はい、皆さんこんにちは。それではやっていこうと思います。はい、多分ゴーレムとの戦いになりますね。これ話しかけると、この辺は確か前回聞きましたよね。はい、よし、じゃあこの試練の最後の戦いです。やっていきましょう。うん、ロシとの話は我が輩も聞いておった。我が輩が間違っていたようだな。ロシも我が輩も町を愛する気持ちは同じであった。我が輩はナム、なぜかピリンの言葉を思い出したぞ。あやつはよく言っておった。私はただみんなで楽しく暮らせる町を作りたいだけだと。あとは頼んだぞムーン、みんなが楽しく暮らせる町を守ってくれ。よし、やりますか。さすがに住民はみんな避難させるみたいですね。よし、やっていくぞ。よいしょ。敵はだいたいゴーレム、すべてを破壊するもの。来た。じゃあちょっとメルキドシールドを置きながら行きましょう。はい。よいしょ。どこにいる？よし。ほんとやめて、拠点を壊そうとしてるとか。よいしょ。まるでね、外せるんですよ。ほい。よいしょ。怖い。やめて。ほい。こっち向きでもいいのかな？おう。混乱してる。お、よし。ちょっと待って、置きたい、置きたい。ちょっと待って、あ、よし。お、OK。あ、今だ、もう一回魔法の弾を使おう。こんな感じ？やった！よし、もう一回。どこで復活する？起き上がった。どっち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 。いただだだだ。今度あっちかよ。いた。暴れてる。どこ？いた。私たちを倒さないといけないのか。なるほど。よいしょ。いた。痛い。くそー。大きい槌ども。あ、魔法の弾でこいつ倒せないかな。いた。よいしょ。こっち来い、こっち来い、こっち来い。オッケー。あ、やばい。よいしょ。ちょっと待って、これは無理。ごめん、後で直す。よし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 。今度四方か。ほっ、あっ違う。あー、くそー。ほい。よいしょ。今度どこ行く？ここ。ほい。オッケー。どっち？あれ、どっち？あ、あっち？くそー。はい。もういい。もう壊されてもいい。壊したら直せばいい。オッケー。よし。怒り出すから、ちょっと待って。よいしょ。ほい。よし、魔法の、よいしょ。倒れろ。オッケー。ふぅ、怖い。また湧き寿司倒さないとダメかな。あ、そうだよね。ほい。こいつらは
し倒れたぞ。今度はどこ。わあすごっ。よいしょ、ちょっと待って、はい、よいしょ、ちょっと待って、はい、あ、置けない。よし、魔法の弾、はい。あー、ほんとボロボロになっちゃった待ち。あー、倒した倒した。あー、怖かった、めっちゃ怖かった。これは、お、初めて錆びたメダルを手に入れた。あー、これ直していこうか。イエーイ、はい、勇者の証を示す聖なる守り。怖かったね。あー、やっぱ一軒壊れちゃったよね。あー、みんなありがとう、ありがとう、ありがとう。ちょっと、じゃあまずいろいろお話を聞いてから復旧しましょうかね。はい。ウォームーン、よくぞ、よくぞゴーレムを倒してくれた。これでこの町は救われた。ムーンよ、ありがとう、ありがとう。むむ、お主が持っておるその錆びたメダルは何だ。それは、まさか、伝説の、伝説の、ちょっと待って、一回ね、セーブをさせて。あー、終わったーけど、ほんともう、ボロボロになっちゃった。ちょっともう一回聞こうか、話、ロロントさんから。やはりそうか、お主がゴーレムから手に入れたのは、錆びてこそいるが伝説の古のメダルに違いない。そのメダルは町の滅亡とともに失われたとメルキドロクには書いてあったが、そうか、ひょっとするとゴーレムはそのメダルを守っておったのかもしれんな。うん、メルキドロクによればそれこそこの地に平和と光をもたらすものだ。と、新鉄路を使いぜひとも主の手で修復してくれ。なるほど、ちょっと話聞いていきましょう。ありがとう、ムーン、大きな魔物を倒してくれたんだ。ごめんね、ムーン、私物を作るのも魔物を倒すのもムーンに任せっきりで。私もっと強くなるよ、ムーンと一緒に物を作って魔物と戦えるように。ありがとう、もうその気持ちが嬉しい。ユッキー、ゴーレムの最後か。あいつはわしらにとっては脅威だったが、思えば悲しい存在なのかもしれねえな。だってそうだろ、あいつはあいつなりにただメルキドを守ろうとしただけなんだ。まあけど心配すんな、伝え聞く話じゃゴーレムも人の手が作り出したもの。きっといつかまた人間たちの手でこの町の守り神を復活させられる日も来るさ。よかった、はい。ケッパー君、ムーン、すまない、最後の最後で君の助けになることができなかったよ。ゴーレムが来た時体の自由が奪われて気がついたらもう、でも一緒に戦っていたら君の足手まといになっていたかもしれないし、あれはあれでよかったような気もしないこともないけどね。よしくん、ゴーレムも倒してくれたんだな。やめておけって言ったのに、結局こんなことになっちまって。せっかくの部屋も防壁も結構なありさまじゃねえか。そうだね。これからまた新しく街を作るのが楽しみだな。苦労かけたな。ありがとうよ、ムーン。惚れる惚れる、これ惚れちゃう、私。あら、いつの間にかあの大きな魔物を倒してくれていたのね。私は最近町に来たばかりの女、ここでそれっぽいことを言う気はないわ。でも一言だけ言わせてちょうだい。おめでとう、よく頑張ったね、ムーンさん。私はチェリコ、何の取り柄もないけど空気だけは読める女よ。この人面白い。ってことでちょっとね、町を復旧しようと思いますので、そこはね一気にカットしようと思います。はい、それではね、材料取ってきたので、古のメダルをちょっと作りたいと思います。勇者の証を示す聖なる守りってなってますね。作る。おおー、やった、古のメダル。はい。じゃあこれで、できたから、いいよね。はい。じゃあおっさん、話そうぜ。おお、それが古のメダルか。よくぞ作ってくれたな、ムーン。それさえあればこのメルキドにかかる空の闇が晴らせるだろう。さあ早速希望の旗の上に掲げてみてくれ。やった、薬草10個ももらった。よし、じゃあ掲げてみましょうかって思うんですけど、セーブできるかな。ちょっとセーブしよう、掲げる前に。よいしょ。あー、ついにメルキド編も終わりか、寂しいね。よいしょ。じゃあ掲げるってこうすれば
どうすればいいんだ？これ使うでいいかな？お！どうよ。なるかな。あー綺麗。あー平和がもたらされました。メルキドの大地に光が戻った。みんな出てきた。ムーンよ、よくやりました。これでこの地は竜王の悪しき力から解放され、人々は自らの力で発展していくことでしょう。しかし忘れてはなりません。この世界にはあなたの助けを待つ人が数多くいることを。おー、見るのだ見るのだ。ムーン、空に光がこんなにも広く青く美しく。青空、その夜光の復活を祝い、ムーンの活躍を称える宴が開かれた。やっぱ青空はいいですよね。で、夜は星空ね、いいよね。作った部屋も防壁も魔物の攻撃を受け、宴の場所もごちそうも豪華とは言えなかったが、楽しそうな人々の明るい笑い声はいつまでも途絶えることがなかった。そして夜が明けた。はい、はあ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 、目が覚めたようだなムーンよ。昨日の夜は久しぶりに腹を抱えて笑ったぞ。ロッシーがあんなにひょうきんなやつだとは思わなかった。ピリンの料理を口にした時はさすがの我が輩ももうダメかと思ったがな。それはそうとムーン、我が輩は昨日の夜遅く東の岩山の奥に光が降り注ぐのを見たのだ。ひょっとすると何かあるのかもしれん。もしも気になるなら行ってみるがいい。いや、もちろん無理に行かなくても良いのだぞ。うむ。ああ、ちょっと来たるお別れの時を惜しんでくれているのでしょうか。あとはお主の好きなようにするがよい。はい。すごい、音楽が変わった。村の明るくなった。これでね、どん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 人が増えてくるといいですね。あ、でも普通にさ、いるんだね。あの、スライムとか敵は。どこだ？あっちか。あー、でもなんか、全然違うもん。なんか明るいね。ん？ちょっと待って、こんなのあったっけ？こんなの。ちょっと待ってね。よいしょ、よいしょ、よいしょ。あ、でもちょっと待って、物って持ってけないんだよね。こんなのってあったっけって思うの。ちょっと見てみていい？ムーンちゃん。よいしょ、お、下に降りていくと、あー、ここか！あ、ここは一番最初のところだったか。あ、ここからスタートしたんだよね。よいしょ。あー、全然なんか見て見て、みんな一番最初のパート1とね見比べていただくとね、多分大きな違いわかると思いますが、こんな感じになりました。街が感動だー、やったー。ちょっと待って、もしかしたらミルキドの街から離れるかもしれないので、道具を預けていきましょうかね。武器とか装備とかも全部なくなっちゃうのかな。よいしょ。とりあえずね、手持ちのもの、傷薬とあと食料以外は預けていきましょうか。あー、またやっちゃった。よいしょ。よいしょ、よいしょ。あ、ちょっと待って。みんなに声かけていこう。どうせなら。おっさんぐらいしか話してないね。じゃあちょっと話そう。あれ。よいしょ。ユッキー。ムーンよ、噂に聞いた話じゃ、この世界には農業ってものがあったらしい。自分たちで種を植えて自分たちで収穫する。なんだか心が躍るよな。わしもそろそろ鍛冶屋を引退していっそ農業で作物を育ててみてえが、ものづくりが失われちまった世界だ。今じゃ農業もできはしねえんだろうな。そっか。よいしょ。もしくんよ、ムーン、相変わらず寝ぼけた顔で歩いてよじゃねえか。なあ、見てみろよ、この黒い雲のない清々しい空を。この空があるのはお前のおかげだ。もっとちゃんとした顔で胸張って歩けよな。
メルキドは光を取り戻せたが、ハリフガルドのほとんどは闇に包まれたままだ。だがな、お前がしっかり前を見て進めば、きっとアリフガルドは復活できるさ。はい、前向いて進みます。さてさてさて、ピリンちゃん、ありがとう。ムーン、私空があんなに明るいなんて知らなかった。これで洗濯物もすぐに乾きそう。お花もいっぱい育つだろうし、それにそれに、ムーン、用事が全部終わったら私と二人でピクニックに行こう。私は腕によりをかけて料理を作る。だから約束だよ。ありがとう。よいしょ、ケッパーくん。ムーン、正直に言うよ、君から街づくりに誘われた時はもっと気楽な感じの話かと思っていたのに、思いのほか重苦しい話になってほんの少し驚いたよ。だけどよくよく考えたら、僕たちのこの世界は闇に包まれているんだ。そう軽々しいお話になんてなるわけはなかったんだよね。よいしょ、じゃあ最後この子、チェリコちゃん。あら、ムーンさん、すっかり平和になって今ご機嫌はいかが？あなたはあのゴーレムを倒したわけだし、自分の腕に自信があるでしょ。実はね、メルキドの周辺には昔3体のドラゴンが住んでいたらしいの。興味があるなら探してみたらどう？もしもまだ倒していないならだけど。ああ、多分1体倒しましたね。緑のドラゴンでした。で、ソファーをねゲットできたわけなんですけれども、じゃあ行きましょうか。もっとあっちか、光ってる方向。あー、空が綺麗です。あっちの方で光ったって言ってたけれども、合ってるかな、方向合ってるか。よいしょよいしょ。あー、ここを乗り越えていかなければいけないのかしら。よいしょ。あ、そうだね、じゃあぐるっと回った方が早いや。お、なんか光が出てます。見て見て、ボーってボーってなってる。ここか。その光は次なる地へとあなたを運ぶ光の扉です。この地で得た力も学んだことも新しく目覚める地では通用しないでしょう。もしひとたびその光をくぐれば、あなたは全てを失うことになるのです。しかしムーンよ、それでもこの世界の闇を払いたいと願うなら、光の渦の中に飛び込むのです。全ては精霊の導きのままに。行きますか。よし、みんなありがとね、メルキドのみんな。また遊びに来るからね。行きます。お世話になりました。旅立ちます。じゃあ次の大地と旅立ちますか。行きますよ。あ、ムーンよ、行ってしまうのだな。なんとなくそんな予感はしておった。メルキドのさらなる発展のために、なんとかここに留まってもらうわけにはいかぬか。いや、今のは忘れてくれ。これは我が輩の単なるわがままだな。ムーンよ、我が輩は思い知ったぞ。壊れた町などいくらでも直せる。大切なのはそこに暮らす人間。ばあ、やはりやめておこう。こういう時だからといってそれらしい話をするのは。さあ行くのだムーン。この世界にはビルダーであるお主の助けを待つ者が数多くいるのだからな。おお、そうだ、一つ大切なことを忘れておった。ピリンからどうしても渡してくれと頼まれていたものがあったのだ。万一他のものを失ってもこれだけは何としても持って行ってやってくれ。さらばだムーン、また会おうぞ。ブワーハッハッハ。ああ、泣いてる。ああ、ありがとう。行ってくるぜ。もう来れないのかな、メルキドの地には。なんかやり残したこととかあると寂しいからさ。またゼロからのスタートか。お、すごい、105日かかった。すごい、4回も死んでる。はい、20日以内にクリアとか無理でしょう。はい、あ、メルキド編クリア。あ、全然なんかチャレンジ情報とか全然意識してなかった。メルキドガーデンってなんだろう。大木土の墓？へえ、そういうのあるんだ。へえ、ちょっとまた戻ってこれるならやってみようかな。はい、ということで次はね、リムダール編ですね。はい、メルキド編終わったのでやっていきましょう。何これ、知られざる島。へえ、なんだろう、フリーモードみたいな感じかな。
知られざる島のエリアが解放された。なるほど、知られざる島のレシピが解放された。へえ、なんかいろいろレシピもあるんですかね。これはなんだ、知られざる島、世界のどこかにある不思議な島、自由に物を作り他プレイヤーに共有できる。ああそういうことね。なるほど、じゃあまあね、リムルダル編やっていきましょうか。アレフガルドの南東に位置する島、かつては美しい水に囲まれた町があった。はい、じゃあやっていきましょう。またなんかすごい荒廃している。はい、じゃあリムルダル島です。霧に侵された大地。あーなんかまた BGM が神がかってるよ。おー、なんかかつてはねリゾート地だったみたいな、そんな感じがしますね。はい、来ました。いやちょっと冒頭ちょっとだけやって終わりにしようかな今回。目が覚めましたか。もうそこはリムルダール島、あなたが次に救うべき場所です。遥か昔この地には豊かな水に囲まれた美しい町がありましたが、今ではおぞましい毒に侵され、わずかに残された人々も病の恐怖に怯えています。さあ、あなたにはこれを渡しておきましょう。はい。あ、またね。拠点の旗だね。あそこまで行くのか。どうやって行くんだろう。さあ、あそこに見える光さす地を目指しなさい。そして新たな希望の旗を立てるのです。初めて出会う人間、初めて戦う魔物、そして今までとは異なるものの作り方。最初は戸惑うかもしれませんが、あなたなら必ず道を切り開けるでしょう。さあ、あの光のもとへ向かうのです。よし、行きますか。これいいのかな、水の中飛び込んじゃって。あ、一応なんか桃柿の実、あ、これが多分ピリンちゃんがくれたものかな。あ、こん棒と大木槌はあるんだ。なるほど。おこれ入っていいのかな。あ、そうだよね、危な。よし、じゃあここに立てましょう。また一からね、町を作るのか、頑張ろう。はい、暖かい光が溢れ出した。まあいいや、その地に生きる人々は身に迫る病に絶望し、生きる希望を失っています。メルキドにおけるあなたの働きで人々はわずかに物を作る力を取り戻していますが、はびこる病に抗う力はなく、ほとんどの人が病と戦うことを諦めているのです。なるほど。さあムーン、その地にも光に導かれた人々が集まってくるでしょう。そこに新たな町を作り、毒に侵されたリムルダールの地を浄化するのです。すべては精霊の導きのままに。じゃあまずは誰か来るかな。お、男の人、忍者か。お主忍者か、こんにちは。あ、女の人だった、ごめんごめん、男の人だと思ってた、ましや忍者だと思ってた。おお、なんということでしょう、こんなところにも患者様がいらしたなんて。あなたはどこが悪いのです。お腹ですか、胸ですか、それとも頭が。いやいやいや、おお、患者様ではないのですね。ではあなたは一体。なんと、あなたはご自分を物を作る力を持つビルダーだというのですか。この旗もあなたが。もしあなたが本当にビルダーであるのなら、これこそ神のお導きに違いありません。私はエルと申します。私と共に病に侵されたこの地をお救いください。エルちゃんね、はい、こんにちは、よろしく。じゃあちょっと見ていこうか。あ、ここは普通のお水なんだね。ふむふむ、じゃあちょっとエルちゃんといろいろコミュニケーションを取っていこうよ。ここは死の病が蔓延する島、あらゆる病苦が集まる地と言われています。私は何としてもこの地を救いたい。ここにいる病に侵された人々を助けたいのです。ムーン様、私に協力してくれますか。私と共にこの地を侵す病と戦ってくれますか。戦うよ。え、その前に足をどうかしたのかですって。足、お、実はお恥ずかしながらここに来るときに転んで怪我をしてしまったのです。傷薬があるといいのですが、病に苦しむ人々のことを思えばこのくらい。なるほど。あれ、傷薬、あ、そっか、お花取ってこないとダメだね。じゃあちょっと取ってきましょうか。
あ、そうか、最初コンボ、コンボスタートだね。初めてのしっかりした草。よいしょ。そっか、取れるものも違うのか、土地によって。あ、雨が降った、雨が降った。ちょっと待って、気づかせる。だよね、白い花びらが必要だよね。近くにあるかな。これピンクいやつでしょ。ほら、ピンクいやつ、白いやつが欲しいな。あ、あった、白い花びら。ふう、よし、じゃあ戻りますか。こっち側に行けばいいのか。なるほど。白い花びらがね、なかなか見つからなくてね、めっちゃさまよってたんですよ。よいしょ、さて戻りましょう。なんか暗くなっちゃったしね。よいしょよいしょ。あー、暗くなった。ずーっと探してたんですけど、ほんともう地形が違うと、ほんとレシピとかも全然違う気がする。なんかね、全然違うんですよ。ほらほら、なんか木の机、クッション椅子とか、なんかいろいろね、作れるものも変わってくるようです。さて、じゃあちょっと傷薬作って、あー、ちょっとなんかね、よしよし。おー、なんということでしょう。私のために傷薬を作ってくださるとは。では早速その傷薬を私にくださいますか。あげましょう。ちょっと夜になっちゃったか、怖いけど。わー、ありがとうございます、ムーン様。あなたはなんと優しい方なのでしょう。その素材からものを作り出す力、あなたは本当に伝説のビルダー様なのですね。おお、おお、なんということでしょう。ムーン様、どうかこの地を恐ろしい病苦からお救いください。よし、太い枝もらった。よいしょ。じゃあ次のやることを見て今回終わりにしましょう。ムーン様はもうご覧になりましたか？毒に侵されきったこの島の姿を。住んでいた人々は大部分が亡くなり、生き残った人々もほとんどが病に苦しんでいます。ムーン様、私は病に侵された人々のために患者様をお迎えする病室を作りたいのです。病室を作ることは私の長年の夢でした。どうか私の夢を叶えてください。エルの設計図をお渡しします。どうか設計図の通りに病室を作ってください。なるほど。じゃあ次回は、設計図を作るところからやりましょうか。で、邪魔だよお前。やばい、死にそう。はい、ということで。もう、やばいな。まず夜をちゃんと過ごせるようにしないとね、お部屋作んないといけないですね。そう、ここに一応ベッドあるんだけど、こんな感じでね、そう、まだ部屋のね、条件満たしていないから寝れないんですよね。はい、ということで皆様、今度から、リルムダール編だっけ、ちょっと間違ってたね、字幕で訂正入れますが、やっていこうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。こいつ倒す。